強い地震がありました。震度4を福島県中通り、新しい情報です。震度5弱を茨城県北部で観測しています。仮に震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。先ほど午後11時47分ごろ、関東地方で強い地震がありました。震度5弱を茨城県北部で観測しています。仮に震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。震度5弱を茨城県北部で観測しました。また震度4を、画面は茨城県日立市で11時47分の映像です。画面が今大きく揺れました。震度5弱を茨城県北部で観測しています。震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。新しい情報です。震度4を観測した地点が追加されました。震度4をお伝えします。福島県中通り、福島県浜通り、茨城県南部、栃木県北部、栃木県南部で震度4を観測しました。仮に震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くからは離れてください。震度5弱を茨城県北部で観測しています。先ほど午後11時47分ごろ、関東地方で強い地震がありました。震度5弱を茨城県北部で観測しました。また震度、新しい情報です。この地震による津波の心配はありません。詳しい情報です。震源地は茨城県北部、震源の深さは50キロ、地震の規模を示すマグニチュードは 5.3 と推定されています。この地震による津波の心配はありません。震度5弱を茨城県北部で観測しています。揺れの強かった地域の皆さん、落ち着いて行動してください。画面では茨城県日立で11時47分ごろの様子をお伝えしています。画面が先ほど大きく揺れて、その後も小刻みに揺れているのが分かります。震度5弱を茨城県北部で観測し